お待たせいたしました。とってもねちょっぴりちっちゃくてねすっごい可愛い女の子たちの登場です。個性的で元気な女子高生4人組ユニットスノードロップさんです。どうぞ。皆さんこんにちは。はい、秋葉大好き祭りにご来場の皆さん、はじめまして。私たち、せーの、スノードロップスです。よろしくお願いします。はい、というわけで早速なんですが1曲目に行きたいと思います。はい、ぜひ皆さん一緒に盛り上がってください。お願いします。それでは聴いてください。青春ピースストレート。太陽が暮れた季節、背中に日焼けの跡、心の想い青春ピースストレート。
ではですね、早速ですが自己紹介したいと思います。はい、まず私からスノードロップスリーダーの高校3年生17歳の前田美里です。よろしくお願いします。はい、ありがとう。はい、高校1年生の15歳藤井すめです。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、高校3年生の17歳新田由香です。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、高校2年生の16歳羽宮千尋です。はい、私たちせーのスノードロップスです。よろしくお願いします。はい、私たちスノードロップスとはですね、今年の4月から本格的に活動を始めまして、みんな私たちメンバーはね、高校生ということで、はいはい、今日もフレッシュに頑張っていきたいと思います。ぜひ皆さん一緒に最後まで盛り上がってください。よろしくお願いします。お願いします。はい、というわけでそれではね、早速次の曲いきますか。はい、はい、それでは聴いてください。ハート。ここで告知をさせていただきたいと思います。どうぞ。はい、明日もここ秋葉大好き祭りさんにてライブするのと、あと場所はあのアソビットシティさんとソフマップ1号店さんでやります。はい、そしてですね、8月の1日に私たちドロップスの新曲をお披露目します。そしてあとですね、私が所属するアップルテールも久々にライブを行いますので、ぜひ皆さんよかったら遊びに来てください。よろしくお願いします。お願いします。詳しくは、公式ホームページをご覧ください。はいはい、そして私たちラジオの告知をしたいんですけど、私たち事務所の先輩の安藤遥ちゃんがメインを務めている FM 西東京さんのアンパル遊戯というコーナーに、私たちもレギュラーコーナーを持たせていただいているので、皆さんよかったら聞いてください。お願いします。お願いします。はい、そしてこの後
物販に12時45分に2階であるので、よかったらよろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい、あとですね、個人的な告知なんですけども、はい、私とゆかちゃんがね、はい、出演する舞台が8月の21日から25日に公演されますので、詳しくは私とゆかちゃんのブログを見ていただければなと思います、はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、はい、あと次の曲はラグナロクオンラインイメージソングを歌っている GOS さんの CD にカップリングとして収録されている曲です。ラグナロクオンライン知らない方もいるので説明します。ラグナロクオンラインとはパズラの会社が運営しているオンラインゲームのことです。はい、というわけで説明が終わったところで最後の曲に行きたいと思います。ぜひ皆さん最後まで一緒に盛り上がってください。よろしくお願いします。お願いします。はい、それでは聴いてください。思い届け。トゥルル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 I'm not afraid of the dark.
そしてですね、私たちのスノードロップスの公式ホームページやツイッター、フェイスブック、ブログ等々やってるので、ぜひ皆さんよかったらフォローよろしくお願いします。お願いします。はい、というわけで私たち、せーの、スノードロップスでした。ありがとうございました。